ました。読ませていただきます。日焼け、日焼けからものすごいギフトが届きましたけど、ありがとう、ありがとう、スペシャルタワーですねこれは、ありがとう、すごい、いつもの2倍だこれ。いつもの2倍するやつだこれ、ありがとう。日焼けタワー、ありがとう。おめでとうだー、わーい、記念日今日は。そうなんです、いやー迎えましたね6周年。カホが配信でなんちが選んでくれた曲歌ってて、あーあー、いやー本当に歌ってくれたんだね、あれだよね、オフショアガールだよね。そう、なんかカホからさ、なんかそうカラオケ配信するんだって聞いて、そのなんか曲知ってるってない、みたいな、そうで、なんかそう乃木坂さんで聞かれたのかな、乃木坂さんの曲でそうなんかないかなって言われたから、ってちょっと考えてみて、なんかカホに合いそうな曲があったんですよ、オフショアガール、白石麻衣さんのソロ曲なんですけど、そうなんかね、合うなって思って、絶対合う曲、声もそう、あと曲調もすごいなんか楽しい感じ、タオル回す系の楽しい感じだから合うなって思って、そしたら本当に歌ってくれた、嬉しい。ショアガール、夏のマドンナ、僕らの前を通り過ぎてく、そう君に恋をしてる、いいよね、私ってば天才じゃない。ギフトがめっちゃ来てる、ありがとう。そうなんです、そう2期生でちょっと前にお出かけしたんですよ、もうあのメンバーで行ける、今の2期生メンバーで行ける最後のきっとお出かけであろう。うん、そうね、なんかマリンピアに行ってきて、そうそう、カホがマリンピア行ったことないみたいで、ちょうどよかったと思って、そう行けたの、よかった、超楽しみにしてたから、すごい楽しかったよ、なんかもう行きのバスからすごい楽しくて、そうでさ、イルカショーとかも見て、イルカショー見たのいつぶりっていう、超久しぶりに見た、そうで、イルカショーを見る前にね、揚げ餅食べた、ある揚げ餅とカルピス。めっちゃ子供みたいでごめん、私カルピス大好きなんだ。そうイルカショーは水かぶらない席にしました。いや迷ったんだよ、最善行くか最善行くみたいな話してたけど、ちょっとやめた、普通に座りでセンブロちょい上手、下手、どっちだっけ、こっちって待って、こっちだから下手だ。そうセンブロ下手寄りで見ました。めっちゃ楽しかった、超久しぶり、いいね、イルカショー迫力あってよかった、
左が上手だもんね。もう未だに分かんないんだよね。そう、いやいいよ、いい席だったよ、非常に、うん、よかった。ちょっとゆるかさんからレスはもらえなかったけど、でもパフォーマンスを、いいパフォーマンスを見られてよかったです。受付はね、受付はね、誰だったかな、受付はね、なんかね、カラスがいた、うん、カラスがいてちょっと嫌だった、うん、入り口にカラスがいたんだ、ビビりながら入った。私の天敵、そうだよ、カラスがさ、最初入り口にいてさ、途中ね、そうステージにね、ピコピコピコって歩いてたの、カラス、うん、なんか出たい鳥みたいになってた。ああ、君も表にステージに立ちたいんだなって思って、そうカラスがね、なんかステージをね、歩いてるの、ずっと。そうでね、じゃん、見て、2期生みんなで買ったの、これみんな同じ。なんかせっかくだから、あのマリンピアオリジナル、マリンピアオリジナルのものにしようって言って探して買った。なんかあのね、みんなでいろいろ見て回ってさ、そうで、なんか外にゴマアザラシがいて、はるかがゴマアザラシめっちゃ推しらしくて、で見に行ったらもう超可愛くて、そうゴマアザラシちゃんが本当に可愛かったの。あのね、ゴマアザラシってなんかこうやってひっくり返ってプーって泳ぐの、目つぶって、でめっちゃ可愛くてずっといた、うん、なんか多分20分30分くらい、2、30分くらいゴマアザラシについてずっと話してて、そう、そう、しかもね、ゴマアザラシのね、推しができたの、私。そう、マリンピアにいるゴマアザラシで、確か女の子で、女の子かな、確か女の子なんだけど、うん、あのピュアちゃんって子がいて、めっちゃ目がまん丸で、そう超可愛いの、目がまん丸でみたいな、キュルみたいな顔してるピュアちゃん。あ、確かにピュアそうな顔してたわと思ったんだけど、めっちゃ可愛かった、ゴマアザラシだから、ゴマアザラシにした。あとこれは個人的に買った、アザラシ前髪クリップ、かわいい。最後買いすぎだろ、最後じゃん、前髪クリップクラゲ。本当はあのもっと買おうと思ってた、ウーパールーパーも買おうと思ってたんだけど、これは次行った時にしよう。確かはるかも買ってたかもしれない。かわいい。
かわいいでしょ。そう、すごい購入品です。これどうしよう、どこにつけよう。かわいい、これお揃いなの、みんなで嬉しい。4人でお揃いです。そう、なくしたくないからさ、なんかあんまり持って、なんかつけたくない。なくしたらさ、ショックじゃん。うん、つけられなかった。そう、みんなおのおのでね、いろいろお土産買ってた。前髪クリップとか、前髪クリップとか。どこにつけよっかな、これ。でも家に飾っとこう。こんな感じでした。でね、メールでも書いたんだけど、あの行きはそうバスで行ったの、みんなで。で帰りになんかご飯食べて帰ろうってなって、でマリンピアからちょっと歩いたところのご飯屋さん行ったんだけど、でご飯食べて、でじゃあ帰りバスで帰ろっかって言って、歩いてバス停まで行って待って、バス来るじゃん。したらもうプーってギュウギュウなの。そう、もうね、一人も乗れませんみたいな、あの状態で、学生さんとかいっぱいいて、あ、これ無理かもってなって、あの見送ったんですよ、そのバスは。そうで、ちょっと歩いてたらまたあのその行きたい、何、新潟行きのバスが来て、で空いてたの。そうで、あ、これ乗れるわと思って、これどうする、乗る乗る乗るってなったんだけど、なんか結局、いや、もうここまで歩いたんならもう歩こうってなって、最後まで歩いたんですよ。そう、歩きました。うん、なんか天気も良かったし、みんなで歩いて、あの喋りながら帰ろうってなったら、あっという間だった。そう、でもさ、結構遠いんだね。遠いよね。なんか全然ね、あの遠く感じなかったけど、よく考えたら遠いよねって思って。でもね、あっという間だった。歩いてよかったって思って。でね、私がどうしてもあのなんかさ、電動自転車あるの分かる？あのなんか新潟2キロの、その新潟から古町行くまで の2キロをその自転車で走れるみたいな、あるじゃん、レンタルするやつ。あれを使いたくて使いたくて、使ったことないから。そう、赤いやつ。でもどうしても乗りたかったの。だからもう私がみんなに、どうしてもあれ乗りたいんで、お願いお願いって言って、でみんなも渋々、もういいけどみたいな感じで、こうやって歩きながらもう探したの、ずっとどこかなって。でもずっとなくて、チャリどこ探しても、いつも見るんだけどと思って、そう、なんか駐輪場はあってもないの、自転車が一個もなんで。そうで、道の向こうに1台だけあって、あっちにある、でも1台しかない、
だから諦めようってなって結局歩いて歩いて歩いて最後にギリギリでなんか10台くらいあったんだけど、もうついてるしなんか100メートルくらいの距離で、いやもう50メートルもなかったゴールまで、うん、だから諦めました。乗りたかった。うん、めっちゃ気持ちよさそうじゃん、なんか磐梯橋とかさ自転車でクスって。そう、はあ、でもさあれどうやって乗るの？え、あれさあれなんだよ、お金かかるんだね。いや当たり前だよね、ごめん。ああアプリ入れるんだ。あ予約とかできるんだ。うん、いやわかる、4人でさ4人で自転車乗って、あの4人で自転車はやばくない？なんか青春だよね。わかる、ピッてやるとこあったよね。自転車乗れなかったんです。結局なんか新潟2キロのロゴがさ2期にそっくりなんだよ、わかる？これみんなもうすうす思ってた人いるかな。2期すぎない？あれ2期のロゴじゃん、めっちゃ似てるよね。なんかずっと言ってる私たちも、なんか目に入るとびっくりするんだよね。え？ニキ？いや違う、まさかみたいな。うん、そうだからあの赤いチャリは乗れませんでした。叶わず。ダメだ。乗りたかった。なんかさ東京にある電動キックボードみたいなやつもめっちゃ乗りたい。あれでも免許ないとなんでしょ、車の、うん、そうああいうのやりたい。あループなんていうの、ループであった早いんだ。免許いらないの？嘘。え、なんかさ、私、嘘？乗れるの？あれ？え、嘘？いや、免許いるよ。え、いらないの？あれ？なんかさ、本気で乗りたいと思った時があって、あの、ちょっと前なんだけど、アプリまで入れて。登録しようとしたら免許がないとですって言われて、え、いらなくなったの？じゃあの私でも無免許の私でも行けますか？うわ乗ってみたい、すっごい楽しそう。って、そうなんだ。そうでも新潟はないから、うん、まあいつかですね、いつか新潟に来た時に。新潟にループが来た時に乗ろうかな。あ、去年7月から、あ、そうなんだ、知らなかったな。あ、でもなんかニュースで見たかもしれない、うん、変わったって。なんかスピードが決まってるんだよね、このスピード以上は出しちゃいけないみたいな、けど免許はいらないってニュースで見た気がする、うん、そっか。そう、それでまあ歩いたんです、オリンピアから。あのね、でも歩数的にはそんなことなくて、なんか2万くらいいくかなと思っ
ってたんだけど全然1万5000歩くらいだった。確かだからそんな遠いようで近いようで、まあ遠いけどお話ししてたらあっという間だった。何分かかったかね、測ってないんだよね、見てなかった時間。でもまあ結構かかった気がするうん、なかなかか。確かに2万はめっちゃ歩いてるか、そう2万弱くらいだった気がする。でもすごい良かった。もう磐梯橋歩いてる時なんか涙出そうになった。もうみんなで新潟っていいねって言ってた。もうそう、あの磐梯橋夕方だったのね、ちょうどそう夕日がさ見えてさ、なんかあの景色本当に良くて、磐梯橋から見える景色って泣けてきたよなんか、ね、そう、マッシーが1万2000歩歩いてき、あじゃあ私もそんぐらいかもしれないな、何だったかな、1万でも3000、4000くらいだったのかな、見てないけど。アルサポ1万歩、私アルサポの日ね1万は行ってなかったんで、あでも携帯持ってなかったからか。じゃあめっちゃ歩いてるね私たち、うん、いや磐梯橋ね本当に綺麗だった夕日が、うん、どうしたら2万行くんだろう。こうだね歩く、あー夢の国か、山登ると、あー山登る、登山したい、でも海も行きたい小刻みに揺れながら歩く、よかった。すごいあのマリンピアン行った日はいい感じに足が疲れててすっごい良かった、うん、よく眠れましたね。まあ次の日公演だったんだけどねみんな元気かって、そう元気だよ、超元気です、うん、むしろねもうあの太陽の光を浴びて、そうよかった、あんまり浴びないからさ太陽の光、全然体力とかも大丈夫でしたそう、いやよかった、行ってよかった。そうなの、なんとこれ計画したのが意外ですか。そうなんかはるかとそのたまたま会って、そう劇場で前にで話してて、うん、2期生でそう行かないってなって、行き先もマリンピアになった。そうで、はるかはきっとグループで行こうって LINE できないから私がしたそう行かないって、そしたら結構即レスだった、みんな行こう行こうって、
そうだ、はるかはできないから。そう、もうね、思いついたその日すぐその場で LINE した。そしたらもうあのトントン拍子で日程も決まって、私がここからここでどこがいいって言って、そしたらみんなここら辺がいいかもって、この日がいいかもみたいなのがちょうどバチッと一日あって、おお、じゃあこの日にしようって、おおってなって行きました。あんまりこれもあのさっきメールに書いたんだけどさ、こうやってなんかこうメンバーと遊びに行く、計画して遊びに行くみたいなことほとんどなくて、実はそうそう、で私はなかったからさ、ここ数年はそうより特に本当に久しぶりに行っていっぱい喋っていっぱい歩いていっぱい笑って楽しかったです。うん、あ、そうそう、あのはるかがさもうすぐ二十歳だからさ、あのね、いやそうなんだよ、いけるかなっていう、最後みんなで飲めるかなっていう話も知ってた。うん、でいよいよだからね、もう最後の10代同期のはるかさんが二十歳になるので、いやでもね叶えます、これは果歩がいるうちに。うん、でもねいけそうなんですよ勝手に言ってるけど私いけますよ、きっときっといけます。そうだよ、もう飲めるからね、みんな怖っ、恐ろしい、あ中学生だったのに。そうだ、それこそ6年前、私だってさめっちゃすごいピュアでさ可愛かった、めっちゃ細かったし可愛かった6年前は大人になったね。うん、そうだよ。超可愛かった。わかる。今日さ、あのなんかみんなこうツイッターとかアイコン揃えてくださったりとか、そうハッシュタグみんなのお揃いのやつつけてくださったり、あと写真とかね投稿めっちゃ見てて。嬉しいって思ったし、昔のそう写真、集合写真とかを載せてくださる方もいて、それ見たら誰、私誰だよって、うん、なんか割とメンバーとかにはとか皆さんにも顔変わってなくないって言ってもらえるけど、いや全然変わったよねうん、え全然昔の写真載せてほしいです、私は全然載せてほしい。えでも変わっててほしいのよ私的には、そう変わっててほしい、だって6年も経ったもん。大人になったかな、6年で、6年か、ちょっと6年って今口に出してみたら結構かもしれない。あのなんか
私の思うこうアイドル歴6年はまだ短いんですけど、でもこの6年を振り返ってみたらめっちゃ長いよねっていう感じです。長いね、6年って長いね普通に。うん、長い長いよ、うん、いやそうなんでね、ちょっと正直なんだけど、そのこの6年、まあ6年だけど活動期間は、でも実際はこうまだ3年くらいしか活動してる感じがしなくてそうだからかな、だからより短いと思っちゃうのかな私は。さあ、ね、コロナ禍とかありましたし、うん、だからなのかも。そう、そうあったし、そのコロナ明けてからこういろいろいろんなことができるようになって、公演とかもこう、そうなんか声のつけなくてもよくなったり、あと最初の方なんて一席空けてだったじゃん。だから公演とかもうコールもだ、そうコールもできるようになったし、うん、そっからかな、コロナ明けからがもう本当にめっちゃ楽しくて、うん、そうなんだよ。フェスとかもう、そうフェスもさ、だってオンラインだったことあったじゃん、 TIFF とか、うん、だからフェスもさ有観客でできるようになったのもすっごい私的には大きかったし、うん、あとね、私はオフラインかな、オフラインおしゃべり会がまたできるようになったのも、もうめちゃくちゃ大きかった。そう、わーって思った、嬉しいって思った。あーそうだね、あとじゃもオンラインだった、ね、だってティフ出てないか、オンライン、あれあとじゃか出てないのか、いや違うな、なんかわかんない、ちょっとそこら辺2020年あたりのこと覚えてなくて、あんまり。だな、ティフ3日だったな今年。8月の3日でしたねティフ。いやちょっと見てみたらさ、あれだね、いろいろ見たいアイドルさんはいましたよ見たいアイドルさんはいましたよ。ね、そう48さんもいらっしゃったり、いやわかる、私の好きなアイドルがいました何グループか何グループか、あれなんだね、3日間さ出るアイドルさんもいるからさ、まあ見れるんだと思って嬉しかった。であと48テイトさんもいらっしゃったりたりたり、はい、絶対見てやるんだから、いや出れたらなんですけど、うん、出たいなティフ、うん、そして写真を撮るんだ。でもね、写真撮るってよりかは、いやもちろん撮りたいけど、ライブが見たいんだよね私。ライブが見たいんですよ。絶対楽しいじゃないですか。でもね、ちょっと4日もね、4日も暑いよねやっぱり。
やっぱり4日もいいよね。4日はさ、ノイミーさんがいるんだよね。いやー、泊まろっかな。泊まろっかな、そこ。泊まろっかな。バババババンビさんはね、3日間出ますよ。バンビーさん見たいし、あ、わあ、ちょっとフルーツジッパーさんとか見れるのかな、分かんないけど、何日なんだ、一回いるかな。え、でもキャンディーチューンさんはいたんで、もう3日もだから絶対見たいし。うわー、そっか、フルーツジッパーさんは4日か。いや、プライベート行くしかないかっていう。うん、か。あ、そうそう、乃木坂の4期生さんが今年4期生なんですよ。なんでだろう、なんでだろうっていうか、なんで、いや嬉しいんですけど、あ、4期生なんだと思った。5期生かと思うじゃん。そうっていう、5期生だと思うじゃん。4期生だったんですよ。うん、まあ3期生だったらもう私は止まってたんですけど、そう、乃木坂さんね、うん、なぜだろう、なぜなんだっていう、わからない、わからないけど、今年は4期生みたいです。ドキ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 。まあ、私は3期生が見たいんですけど。私は推しメンに会えるかな。私のこの片思いは、高校生からの片思いは、うん、今年叶うのか。ドキドキ。頑張ろう。楽しみです。いろいろ。うん、会えるといいな。うん。わかるわかる。でした。じゃあ今日の記念配信はこの辺で終わろうかな。あ、こうやってさ、ちょっとせっかくだからさ、なんか曲歌おうかな。せっかくだし、ドローンじゃし。嘘、メール来てない？来てるよ。私さ、今日さ、マリンピアのさ、お休みメール送ったんだけどさ、来てるかな。これもしかして、もしかして、あの、なんか、あの、なんか迷惑なんちゃらに行っちゃったのかな。まあ2期曲を歌いましょうか。
しよう、歌詞すごい重い。2番の歌詞すごいね、相変わらず。できるなら首はつけたい、ウォーウォー、おーほーほー、あーちょっとちょっと、あーやばい、助けてー、来ちゃったー、来ちゃったよー、怖いタワー来た。ででん。読みます。お酒タワー。お酒タワーが来ました。このタワー怖いよ。怖いタワーが2個も立っちゃった今日。怖い。ありがとう。いただきました。アルコールタワーいただきました。日焼けタワーにアルコールタワーいただきました。ありがとう。アンコール、なんかさ、2期といえば何ですか。今自然渋滞なんだけど、自然渋滞はさ、ない、歌えないんだよね、うん、あ、アンコールあるの、アルコールじゃない、あ、アンコールタワー、うん、あー、オッケーオッケー、何がいいかな、なんか2期っぽいのがいいけど、あ、アルコール、ごめん、ちょっと文字が読めなかった、はい、アンコールあるだってさ、自然渋滞ないんだもん、そう、歌いたかったんですけどないから、2期の、え、なんだろう、2期といえば、あ、今日負け、あれ、今日負けもないんじゃなかったっけ、うん、え、だよね、今日負けはあるか、さすがに、さすがにないんだ、いや、このさ、何なんだろうね、これ、ある曲とない曲は、あ、でもあれかな、じゃんけん大会で言ったらちゃんじゅんとかかな、うん、じゃあチャンスの順番1番歌って終わります。あ、でもこんな話したわ、2期と言ったらみたいな、チャンスの順番いいんじゃない言ってた、じゃんけん大会の曲だ、私は負けたけど、私はじゃんけんしてないけど、ごめんなさい、歌います、チャンスの順番、次は君に来る、どんなに負けてて、
ち止まっていてほしょう。やばい、じゃんけんみたいに運は巡るもの。今までついてなかった運動は君のもんで、くじけちゃいけない、泣いてちゃいけない。長い冬の後には歌すぎた。いいなあ、チャンスの順番、うん、劇場でやりたい。またすごいね、ミラーボールが止まらんわ。あのギフトありがとう。なんかチャンスの順番はすごい刺さるよね。でもいつ歌ってもすごいなんか刺さる。うん、いい歌でした。なんか泣けてきた。泣けてくるね、いい歌すぎて。うん、あの泣けてきた。いい歌すぎるんだけど、なんか最近涙もろくて私、なぜか。あのなんか歌唱力の予選終わってから涙もろくなっちゃって、そう困ってるの、すぐ泣きそうになっちゃうの。そう困る、うん、今さ歌終わった後めっちゃ泣きそうになってる今。めっちゃいい歌なんだけど、うん、類線がねすごい緩くなった。いやそうだね、ちょっといいね、チャンスの順番、うん、そうだよ、よし頑張ります。7年目もよろしくお願いします。やっぱり7年、うん、6年はまだまだですね。はい、まだまだでした。ですね、そうですよ、これからいろいろありますから、まだまだよろしくお願いします。いやそうなんだよ、ななみの7なんだよ、ななみの7の7年目なので、ちょっと今年はもうなんとしても。はい、すごいすごい年にします今年は。うん、今日から7年目だ、よろしくね、これからもお願いします。皆さん7年目の私もどうかよろしくお願いします。24歳ですけども、24歳ですけど、本当によそ見はしないでください。本当にお願いします。お願いしますか。お願いします。お願いします。本当に本当に気をつけてください。はい、私本当にまだまだ頑張るので、うん、圧かけて終わります。じゃあランキング読みます。いきます。73位、ヒロ、ありがとうございます。13位。みちおちゃん、ありがとうございます。12位世界のマスル、ありがとうございます。11位ふうか、ありがとうございます。11位山あり、ありがとうございます。9位たかのん、ありがとうございます。8位りょうすけ、ありがとうございます。7位まる、ありがとうございます。6位はる、ありがとうございます。5位さとよし、ありがとうございます。4位スキャット、ありがとうございます。3位みったん、ありがとうございます。2位、今日はこの
このパンダ面白パンダタワーありがとう、お酒ありがとう、ありがとうございます。ちょっとこのパンダがさ、なんか面白いからさ。そして1位、この面白パンダいつもの2倍タワーありがとう、日焼けありがとうございます。イエイありがとう、これからもどうぞよろしくお願いします。じゃあまた、またね、ありがとう、おやすみ、またね。